こんにちは、川辺真由美と三姉妹のサニーのリビングでたわいもないお話です。はい、今日はサニーちゃん全面アップで行っていますね。はい、今日はですね、本当は私一人で撮影しようと思ったんです。それはなぜかというと、食べ物のご紹介をしたいと思いました。まあ、おやつというかお菓子ですね。でそうすると人間の食べ物なので、この人がいるとちょっとちょうだいよってなるでしょ。でも人間のお菓子なのであんまり良くないんで、実はサニーが向こうでもう眠ってたんで、ここでセットしてやりかけたら、いざ始めようとしたらスーってここが開いて入ってきたんです。なんとなく、あ、撮影だなと思って来たようです。はい、ということで、3人はいますが、ちょっと食べ物をご紹介します。その食べ物は何かと言いますと、はい、あ、これ意外と面白いかも。サニーちゃん、あら、猫ちゃんじゃないの、にゃん。はい、この食べ物なんです。サニーちゃんには関係ないです。これはですね、フィップスと言います。フィップス、フィッシュとチップスでフィップスです。でこれは、うちの夫は島根県立大学で働いていますが、これは島根県立大学の学生さん、島根県立大学の総合政策部、総合政策学科の田中先生の田中ゼミさんで、地元のわかめ食品ですかね、メーカーさんと、それと山陰合同銀行さんの、こうタイアップというか一緒に作った商品だそうです。こういうのなんて言うんでしたっけ、なんか書いてますね。産学金、産業界と大学と金融界でしょうかね、というようなことで一緒にこう作ったそうでございます。で実はこれを前に、うちの夫がなんかちょっとだけ食べさせてくれて、その開発中に、で私が食べて、うえ、これ超美味しいんですけどと思って、すごい美味しくて、でそれで早く商品化しないかなと思って楽しみにしておりました。でまあ商品化されたということで、私はまだお店では見てないんですけど、先日夫が、一袋持って帰ってきてくれました。でこれを食べてみます。美味しいんです。面白いでしょ。ほら、これは要はカニカマを薄くスライスして、チップスにした感じで、お酒のつまみにもいいですね。はい、これが今ですね、いくらで売ってるって言ったかな、200、地元の絹屋さんというスーパーとか、売ってると思います。で、では早速いただいてみます。これを開けるとサニーちゃんが、あら、耳が動きましたね。じゃんじゃんじゃん。でもこれサニーちゃんには無理よ。いただきます。あら、なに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 、今までダラダラ寝てたくせに、ちょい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 、ダニーちゃんはダメよ。おー、ちょっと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 やめてください。はいはい、ちょっとちょっと、はいはい、白いのと赤いのが、あ、こんな感じです。ちょっとちょっと、ダニーちゃん、ちょっとちょっ ちょっといいからいいから、ちょっともうちょっとちょっと、よいしょよいしょ、いただきます。うん、後で3人のおやつあげるから。おいしい。これ赤いのもあります。あれ、ちょっとだった。うん、おいしい。
これはちょっとまとめ買いしてお会いする方に。おいしい。ご紹介してプレゼントしたいと思います。うまかっ、うん、私大好きですこれ。うん、いつになるか分かりませんが、関東方面のお友達の皆さん、今度東京など行くとき、もう一回これ大好きで止まらまへんねん。サニーちゃんもアコがあげるから、サニーちゃんのお役は。うん、今度お土産で持っていきますね。いつになるんやろ東京に行けるの。長野県にも行きたいんですよ。長野県小布施、あと愛媛県、本当にマジ止まらない。うん、うん、ビールにもいいもんね。うんうんうん、わかめ食品って若い女って書いてわかめって読む、わかめ食品さん、地元の水産会社さんですね。手が出ました。これサニーちゃんにあげたいんだけど、人間が食べるもんだからあげられないから、あとでサニーちゃん用のおやつあげるから。まあおやつで、小麦じゃない、サニーちゃん用の。うん、止まりませんかよ。ほんとおいしい。もう一個、私赤い色がいい。諦めたみたい。うん、じゃあもう分かりました。あとあのサニーちゃんや、サニーちゃん用のね、半分ぐらい食べました。このフィッシュチップスです。地元の方はぜひ地元のキネ屋さんなどでぜひ、お買い求めください。遠くの方には私が今度お土産で持っていきますので、お楽しみにしてください。はい、ということで、島根県立大学の田中先生の田中ゼミの学生さんたち、それから、地元のわかめ食品さんと、それと金融の山陰合同銀行さんの3つの産学金っていうんですかね、のタイアップで生まれた美味しいお菓子でした。私だけ美味しくてすいません。はい、おやつタイムでした。ありがとうございます。ありがとうございます。サニーちゃん、はいはいはい、はい、こっち向いて、サニーちゃんこっち向いて、はいはいはい、んんんよしよしよし、あららら、あれ、こ後ろ姿、サニーちゃん。これ便利ですよ。ぐるぐる回ってます。
サニーちゃん、はいはい、こんな感じでね、はい、ということで今日もありがとうございました。